グレイグレイ、お母さんと一緒です。英語でマジでというのは Really? とか Is it? などと言いますが、オーストラリアではフェーリンくんと言います。例えば誰かが、昨日ボスが社員一人一人に1000ドルくれたよ。マジで？ My boss gave us $1,000 each of us yesterday. フェーリンくん。フェーリンくんはありえないことが起こったというように使われますので、 Really? よりは重さが増します。今度マジでという時にフェーリンくんと言ってはいかがでしょうか。 Thanks for watching!